昨日ですね、僕ツイッターでモザイクすごいしっかりかけて、そうですよ、モザイクしっかりかけたんですよ、この人出ますって、すぐ下野さんでしょって発表前日にね、モザイクめっちゃかけるって言うからかけてもらったのに、はい、なんかもう、そう、はい、下野さんなんかもうバレてるみたいですよって言われて、もう僕それはね、最初そんな風に言われたんですよ、うん、やっぱね、もう二刀流でこうバッサリ切りたかったです、鈴村さんを、ごめんごめん、うん、そんなお前にエキサイトいいね、そんな風に思ってくれる、ありがとう、すごいね、でももう、はい、あいつだからキャラが強いんだよ、賢秀、いやもうモザイクかけても湧いてくんだぜ、いやほんとすごいですよね、うん、モザイクに勝っちゃう下野さんってことですよね、うん、そうだね、俺のフェイスはね、いやでもなんか下野さんとすごい楽しみです僕、うん、いや歌ってほしい、そうだよね、やっぱり下野さんはだよね、そうやっぱね、俺としてはこう久しぶりに参戦でございますから、はい、まあ絶対にね、やりたいなと思ってることが一つあるんですよ、はいはい、出た場合には、1億円を当てるっていうねもうそれぐらい収益を出しますよ、私は、それって夢じゃないよね、おー目の前で見れるから最高だよ、いやもう本当に気分は、うん、気分はですね、うんうん、ここで一句って感じです一句読む、ここで一句読みたいと思います、3人で読む、はい、うんうん、じゃあここで一句いきましょう、うん、じゃあ、いきましょうか、3人で読むんですね、3人で順番に、はい、じゃあ誰からいきますか、誰から行ったらいいですか、誰から行けそうな人います、はい、じゃあ俺から、あ俺ね真ん中か最後がいいと思う、うん、でもどう、うん、じゃあ僕からいきます、ね、うんうん、はい、うん、犬もう一句じゃないよね一句じゃないよね一句じゃないよね一句じゃないですけどね、犬お願いしますだうさぎ飛び、わあすごいじゃん、すごいじゃん、何気にすごいじゃん、パーパーポー